今回はネットカフェとかの共用のパソコンで、なんかログインとかアカウントにログインした後、ログインするときの注意点と、あと、必ずログオフすること、それと、あとプライベートの情報、それを削除する方法を説明したいと思います。まずログインですね。大抵のログインが必要なサイトなんですけど、このように次回から ID の入力を省略とかっていう ID を記憶する機構がついてます。そういう場合はこのチェックを外してください。それで ID を入力します。それでログインを押します。それログインしました。そういうログインしたらサービスを楽しんだりとかするんですけど、必ずサービスを使い終わった後はログアウトですね。このログアウトのボタンを押してログアウトしてください。これは必須ですね。それログアウトしたらこのブラウザを閉じたくなるんですけど、その前にまずセーフティーの機能で閲覧の履歴の削除ですね。これをメニューから選んで、それで全てのチェックを入れます。お気に入りのウェブサイトの保持。まあ、お気に入りに登録してないかもしれないんですけど、これも念のためチェックしておきます。あと、インターネットの一時ファイルですね。これ残ってますと、この自分の履歴とか追える可能性がありますので、まあ、切っといてください。あと、クッキーですね。クッキーは必ずチェック入れてください。あとは、閲覧履歴ですね。これも当然チェック入れてください。あと、フォームデータ、パスワードとか、ユーザー名ですね。そういうものが記録されてますので、チェック入れてください。当然、パスワードですね。あとは、インプライベートフィルターデータですね。これ、IE のインプライベートというモードを使った時のフィルターのデータなんですけど、これも個人情報となり得ますので、これもチェック入れてください。それで削除ボタンを押します。これで今削除中ですね。まあ時間かかるかもしれないですけど、これ一通り見といてください。削除が終わりましたら、これバスボタンで閉じてください。これでパソコンの電源も落として退席してください。まあ、ここまでしないといろいろ個人情報とか、大切なアカウント情報ですね。そういうものが守れないと思いますので、まあ、気をつけて、共用のパソコン、ネットカフェ、漫画喫茶、あと、図書館とかですね。そういうところのパソコンを利用した場合は、必ず個人情報の削除を行ってください。